武蔵待ちかねたよ。約束通り君に最高の死を送ろう。少子、生きて帰るつもりならなぜ鞘を捨てた。幼稚な挑発、必死だね。必死だよ。そこで綺麗に捕らえたよ。ツバメ返し。人を生かす剣、僕が破れるだなんて。巌流島で敗れて以来、小次郎は宮本武蔵との再戦を待ち望んでいた。この頃、天下の情勢は風雲急を告げていた。ついに徳川家康は大阪討伐の軍を起こす。これに対し真田幸村は義と友情を貫き大阪へ入城。その幸村を助けようと武蔵も豊臣方につく。武蔵と再び戦う。その目的を果たすため小次郎は大阪城の行為に加わった。巌流島はすごかったよ。今日は借りを返してあげる。第5話、大阪の陣。君の剣、僕は超える。終焉させ太平の世を築く。これが最後の戦ぞ。進め。いざ尋常に勝負。いざ尋常に勝負。決勝きれいに切ってあげたよ。まこと見事な武者だ。武蔵の名前、この戦場のどこかに武蔵がいる。巌流島はどこだ。この借り返す。敵を撃ち払え。大阪城に近づけるな。真田め、やはり俺は何としても真田丸を抑えねばならんな。敵将をきれいに切ってあげたよ。うん、見事じゃ。やっぱりこんな雑魚じゃダメだ。武蔵、どこにいるの。押して参る。我が信念を貫き通す。この真田丸をそう簡単には落とさせる。鉄柱をきれいに切ってあげたよ。お見事でございますな。
超綺麗に切ってあげたよ。おお、よくやってくれた。目的は達した。一度引くぞ。何の声引き。押して参る。一生きれいに切ってあげたよ。よくやった。おめでとうす。まだまだ切ってあげなさい。まっこと見事な武者ぶりよ。なあ、ダメだ。武蔵、君じゃないとダメなんだ。早く出てきてよ。父上のためにも負けられない。関ヶ原に散った父、義継の無念晴らさせてもらう。大谷義継はあれでよかったんだよ。むしろかわいそうなもん、指揮を逸した。まだ迷っておるようす。思い切らせてやがる。石章きれいに切ってあげたよ。うん、見事じゃ。俺様こそはバンダンエモン、悪事災難の場に推散。まったくどうしようもない。くせ者のそんなに吠えなくても切ってあげるよ。敵将きれいに切ってあげたよ。おお、よくやった。まだまだ切ってあげなくちゃ。よくやった。お目が近い。まだまだ切ってあげなくちゃ。およそ
臣家のため、てめえをぶちのめす。ここから先は通さぬ。わしの目の黒いうちはな。鉄橋きれいに切ってあげたよ。まっこと見事な武者ぶりよ。まだまだ切ってあげなくちゃ。
まだまだ切ってあげなくちゃ。守れると思ったのに。かわいそうに。して参る。敵将きれいに切ってあげたよ。まっこと見事な目しゃぶりよ。助け出し感謝いたします。天守を砲撃し準備せよ。その前に王室を破壊するまで。そうはさせん。王室に敵を近づけるな。敵将きれいに切ってあげたよ。よくやった。おめでつかわす。聞いたさ。ならば命を惜しむな。打を惜しめ。全軍総力で撃って出よ。敵将きれいに切ってあげたよ。おお、よくやってくれた。目標は大阪城天守閣。撃て。天守が化け物落ちじゃ。みんな殺されるぞ。吹き裂。申し訳ござらん。秀頼様脱出の噂もある。わしはそちらに待機しよう。名のある武士と思いていたさ。皆の者すべ、戦国は終わるのだ。まだまだ来てあげなきゃ。敵将きれいに切ってあげたよ。いざ
戦わん。敵をきれいに切ってあげたよ。よくやってくれた。まだまだ切ってあげなくちゃ。これも仕事だ。悪いな。ダチの気づいたよ。壊させはしねえ。かわいそうな。僕が終わらせてあげる。敵将をきれいに打ってあげたよ。見事でございます。負けたわけじゃないぜ。これも話の種さ。きれいに切ってあげたよ。お見事でございます。わしは戦国の狼だを犬に飼いならした。じゃが犬になれぬあの男のなんとすがすがしきことよ。いざ慎重に勝負。きれいに切ってあげたよ。おお、よくやってくれた。
尋常に勝負。やっぱり君を切らないと今日での仕事が終わらない。僕は執念深いだろう。私の死で太平の世が来るなら。鉄柱をきれいに切ってあげたよ。うん、見事じゃ。先に誰も終わるか。まさに何話のよう夢の子としてあったな。本社難聴の名称よ。まだ生きてたの、っていうか生かされてたの。君の心に燃え残る大事なものに。でも君はそれに気づかず友情こそ言葉に言うんだ。かわいそうだから大事なものごと切ってあげるよ。きれいに切ってあげたよ。おお、よくやってくれた。身は果てようとも信念は。古今わしを苦しめたは信玄公のほか雪村のみ。まこと真田、日の本一のつわものなり。これでおしまい。そんなかわいそうだよ。まだまだ切ってあげないといけない人がいるのに。どうしてあげればいいの？ねえ、武蔵、教えて。出てきてよ、武蔵。そして僕と切り合おうよ。慈、悲、喜、舎、四つの心。俺がここにいんのも、舎の心がねえからだな。まだ、小次郎に剣で思い伝えられてねえのも。まだまだ切ってあげなくちゃ。武蔵、待っててくれたんだな。てめえが悲しくてほっとけねえんだよ。小次郎、最後の勝負だ。
君に最高の死をあげられたね。ねえ、武蔵。武蔵。武蔵。いなくなったの。ああ。これが。